世の中にはいろんな聖者たちが予言してますけれど、大体どの予言でも何か人類に大変なことが起きてから幸せになるみたいなこと書いてあるんですけれど、その大変なことを体験したくないので予言を変えたいんですけれど、そういうことはできるんでしょうか？具体例じゃないので説明するの厄介なんだけど、人間っていうのは嫌な体験したくて肉体を持ってるかな。嫌な体験したくなければ肉体を中に入ってこなければいい。要するに肉体を選択しなければいい。肉体を選択すると細胞分裂を起こしてね、お腹の中で、それからだんだんこう人間らしくなって、それで人間になったら生まれてきてという体験、要するに人生っていうのを選択するわけですよね。で、人生っていうのはいいことばっかり起きるわけじゃなくて、生まれる時から受胎する時から生まれる時から、そして家庭でね家族として生活する時から、学校行ったりなんかすることから、試験を受けたりなんかすることから、最後はね病気になることから死を体験する。それ選択してるから。ニュースなんかで外国の悲惨な人たちとか見たりするとやっぱり心が痛むんですけれど、はい、それもやっぱり変えられないんでしょうか？みんなで祈りの力で変えることはできるんでしょうか？変えるって意味がわからないんだけれども、その体験を大事になさるといいかな。その悲しみを体験するということがとっても大事。そのためにこういった時代を選択して生まれてきてますね。ケイシーもいろいろな予言してますけれど、予言に対して私たちはどういう気持ちでいたらいいんでしょうか？その予言というのはあくまで予言であって実際ではないので、そうならないように予言されてるわけですよ。だからならないようにすることを選択すればいい。そうすると予言は外れることはあるんですね。予言っていうのは外れっぱなしで、外れるために予言してるんです。聖者たちが予言するのは、ここのとこ変えたらどうってこう言ってるんですよね。だから変えた人の勝ちですね。もうすごい聖人が書き残していった予言だとしても、それはもう変えることはできるんですね。予言っていうのはあくまで要するに皆さんが悪い予言を問題にしてると思うの。悪い予言はあんまり問題にしてないかな。で、その悪い予言が当たらなかった。とてもいいことですよね。だからこうするとこのままでいくとこうなるよっていうのが予言だから。じゃあ予言が当たらなかったとしてその聖者たちが間違ってるっていうわけでもないんですね。全然預言者を責めるわけにはいかない。私がケイシーを責めないのと同じだね。みんなで幸せになってると感じて幸せな世界を作っていくのが、これも予言を見たら予言を例えば本なんかでこれも予言の本ですよね。予言を見たらなんて自分って素晴らしいと感じちゃった方が早い。人間って素晴らしいって私何度も言ってるけど、朝から晩まで人間って一人一人みんな素晴らしい存在って感じてる。